Cobra Enterprise Derringer 見ていきましょう。こちら Cobra Enterprise のデリンジャー、中古品のものですね。まあ中古品といってもどれだけ使われたっていうのが個人的には全然わからないので、撃たれた形跡はあります。なのでどのぐらい撃たれたかはさっぱりわかりません。デリンジャーなのでこの小さいグリップ、そしてこちらのハンマー、そしてトリガー、こちらはデリンジャーというのはシングルアクションなので、どんなにトリガー引いてもハンマーがコックされてないと撃てません。こちらはセーフティーになります。セーフティーやハンマーをこうハーフコックにしてないと、ハーフコックかフルコックでも問題ないですけど、そうしないと撃つことができません。セーフティーをかけている状態ではこちらのハンマーが完全に前に行かないようになります。トリガーは引けるので、撃つことはできないですね。何しろこのセーフティーがこちら、ちょっとカメラでは見えづらいかもしれないですけど、こちらの、こちら側に出っ張りが出てきます。セーフティーを押すとその出っ張りが消える感じですね。今はない状態です。今はある状態です。そしてこちらを撃っても完全に前に行きません。そして逆にこのセーフティーを外して撃つと完全に前に行く状態です。こちらはこちらの開封のものですね。こう前にすることによって前に開きますし、そして後ろに下げることでこうロックがかかります。デリンジャーははっきり言って危険な銃ということになっております。その理由っていうのが、このロードするときに、こちら、ファイアリングピンが前に行っているのが分かります。そしてこのハンマーを後ろに下げるとファイアリングピンが後ろに下がっていきます。このハーフコックにしてない状態で弾を入れて締めてしまうと暴発する可能性があります。センターファイヤーの場合は実際問題ないとは思いますけど、22ロングライフルとかそちらのものだったら確実に暴発するとは思います。怖いので実験する気にはならないですけど、こちらを開いて、こちらの弾を入れてこう締めて、そしてロックをかけてハンマーを下げて1発2発撃ちます。そして撃ち終わったらまたハーフコックにしてロックを解除し、開けて弾を出します。こちらは一応弾の出すために使われるものなんですけど、ビデオの通りこう前に上げても完全に全部が取れるわけじゃないので、中に戻ってしまうこともあるので、あんまり役に立つとは言い切れないですね。これはどっちかといったら、打ち終わって重力にこう下に向けてこうすれば、なんとなく出るかなって感じですね。ちなみにデリンジャーはこう完全に、反対側に見えるので、バレルはそんな長くはないですね。デリンジャーですからね。デリンジャーというので別にそこまで話すことはないので、ただ唯一このデリンジャーが珍しいというか変わってるなと思うのはこちらの書かれてるところですね。これはなんか警察の押収品みたいですね。こちらがケースナンバー、こちらが、日にちですね。そしてこれがイニシャルなのか警察のイニシャルなのかわからないですけど、何しろ、2月のこれが日にちなのか年なのかちょっとわからないんですけど、多分2月の20日2019年に押収されたものだとは思います。こちらのケースナンバー調べてみたんですけど、あんまり情報がなくてあんまり話すことはないです。こういう簡単な銃ですけど、ちょっと
デリンジャーって気になったので買ってみました。撃つ球はこちらの9ミリ弾。デリンジャーというのは他にも22ロングライフルや、357マグナムとかそういった弾を撃つものはありますけど、口径がでかくなるとこのちっちゃい銃だとリコイルが大変になりそうなので、9ミリ弾にしてみました。22ロングライフルでも良かったんですけど、22ロングライフルはちょっといいかなということで、安全性も考えて9ミリの方がいいかなと思ってこちらにしました。では早速レンジに行って試してみましょう。デリンジャー撃っていきたいと思います。これ撃ったことないんでどうなるかわからないですけど、一応9ミリ弾なので簡単に撃てるとは思うんですけど、すごいキック。壊れた。2発しか撃ってないですけど、ちょっと近くで見ていきます。左上のターゲットを狙ったんですけど、実際どこにいたかさっぱりわかんないですね。22ロングライフルの穴はいっぱい開いてるんですけど、9ミリのは見当たらないです。下に行った様子もないですし、もう一度試してみますか。今度はもうちょっと近くでやってみましょう。この距離なら当てられるとは思いますけど、試してみます。さっぱりわかりません。ここは狙っているんですけど、どこに行ってるかやっぱりわからないですね。ちょっとこっちの綺麗な方を打ってみましょう。真ん中狙ってみます。
気を取り直してもう一度行ってみましょう。相当上に行きますね。これ壊れてる、完全に。信頼性が怖いのでこれはもう打ちません。ちょっと残念ですけど、ただやっぱデリンジャーっていうのは9ミリでもすごくリコイルが強いので怖いですね。あんまり撃ちたい銃とは思わないです。撃ち終わって気づいたことがいろいろあるので、そちらを話していきたいと思います。まず一つ目、こちらの弾の抜くところ弾を抜くもの、完全にへし折れて壊れました。次にですね、こう撃ってて動画で気づいた方もいると思うんですけど、どんなにトリガー引こうとしても引けない状態が続きました。この理由っていうのがこのトリガーの仕組み、ここでつなげてこうなんていうかですかね、ここを軸にこう回ってるような状態なので、打つ時にここを下を押さないと打てない状態で、あんまり上持ちすぎると打てないんで、打てないというかトリガーが引けなくなります。こうですね。なのでこう指を下に動かすような感じにしないと打てないです。ただ撮影後ちょっともう一発打とうと思って左手で打ってみたところ、なんと左手では意外と簡単に打ててしまうんですよね。しかし右手でやるとどうしても打てなくなるんです。これは多分自分が右利きで普通の銃は後ろにトリガーを引くだけで撃てるので、それに慣れてしまってる分それができないのかなと思います。左手は銃を撃つことに慣れてないので簡単に引けてしまうのかなと思います。次に一番重要なところなんですけど、なぜ不発があったのか、それは自分がデリンジャーのことをそこまで知らなかったっていうのがあります。デリンジャーのハンマーというのはここで1段階、これがロックかかってるのでトリガー引いても打てない状態です。ロードするにもこの状態でこう開けてロードして、そして閉めて打つ、ハンマーを引いて打つ状態です。そしてトリガーをトリガーじゃなくてハンマーを引いて打つという感じになります。後でいろいろ調べて気づいたことなんですけど、デリンジャーっていうのはこのハンマーが1段階2段階そして3段階があります。この違いというのが、今この上の部分の、ちょっと見づらいですね。下の部分に変えました。こっちの下の部分のファイアリンピングが出ている状態です。そしてハンマーを引くとこのファイアリンピングが引っ込んで、そして最後まで引いてトリガーを引くとこの別のファイアリングピンが前に出てきます。今はこの上のが出ている状態です。しかしこのハンマーをちょっと見やすいように下のに移動させます。今はこの下のが出てる状態ですね。
そこでこのハンマーを1段階2段階下げて、出てたのはこの下のやつですね。そこからトリガーを引くと、なんとこの下の部分がまた出ます。この状態で2段階まで下げます。そしてトリガーを引くとまたこの下の部分が出てきます。こっちですね。そして一番下まで1、2、3段階まで引いてこう打つとこの上の部分が出てきます。個人的にはそれが一切知らなかったので、多分ですけど引いて最後まで引かずにトリガー引いたんだと思います。そのせいで一度打った上の部分もしくは下の部分、もう一度そちらをハンマーが引いております。で、本当分かりづらい違いですし、ほとんど引いてる距離もほとんど同じなので、こちらがハーフコック状態の1段階、そして2段階、そしてこの部分を見ていただくと分かると思うんですけど、3段階目に行くとこちらがコックされます。これで、別のバレルになります。このことを個人的にレンジにいた時は知らなかったので、まあ本当はこれまた打ちたくないんですけど、それを知った上でやりたいと思います。この動画が面白いと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。